どうもうつ病です。邪念うつまろでございます。今日もですね、うつ病 YouTuber の私邪念うつまろが最新のトピックスをですね、3つばかりうつ病のね愚痴を交えながら紹介する動画です。はい、というわけでね、今日はまずは一つ目のテーマ、みちょぱがねさんまさんを公開説教したなんていう話だそうですね。はい、なんかさんま御殿の収録でみちょぱがさんまさんに対して俺の時代は携帯なんてなかったとか LINE なんて俺の時代はなかったんだって軽快なトークをしてたら、そういう話って本当なんか親父の世代の話よねみたいな感じでみちょぱがもう番組収録中にさんまさんのことを公開説教みたいな感じで超ガン詰めしたっていうんですよね。すごいですね。はい、すごいのすごいです。お笑い怪獣の明石家さんまさんに説教できるのはみちょぱぐらいかもって感じですね。はい、まあでもね、やっぱり私の時代はっていうのはよくある話でございましてですね、まあ僕は趣味が剣道なんでございますが、最近はもう全然ね稽古もできてないんでございますけど、コロナでなんでございますか、その娘のね彼女から娘の彼女からじゃないですね、娘の彼氏から電話が来た時に家の電話でガチャンと取って「君は誰だね」なんていうのが憧れだったなんていう人がね剣道の先生にいたんですけど、もう今携帯電話だから「君は誰だね」ができないって言ってましたね。さっきちょっと娘の彼女って言い間違えちゃう、レズビアンじゃねえかそれじゃこの野郎って話でございましてね。はい、そんなわけでございましてですね、時代の流れってあるんでございますね。はい、という感じでございますよ本当に。はい、今日からねちょっと動画のねアップしても全然再生数が伸びないものですから、ちょっと1個ぐらいねなんか最新のね検索ランキング上位のトピックスを交えてやってみようかなって思った次第でございます。ちょっとエアコンがなんか暑い。はい、というわけでございましてね、私みちょぱすごい好きなんですよね。かわいいですね。はい、かわいいです。みちょぱみたいなね色っぽいのがタイプなんでございます。そんなこと言ってもしょうがないんでございますが、はい、というわけでございましてね、今日の地獄でポエムでございますけども、何喋ろうかなという感じでね、本当になんかね、最近はねずっと最初はこのテーマで喋りますみたいに全部自分でテーマ考えて地獄ポエムアップしてたけど全然再生数が伸びなかったもんでね、ちょっとなんかね私も考えなきゃなと思っている次第でございますよ。ただ全然ねやっぱり再生が伸びないから、ちょっと今日は冒頭はねみちょぱのなんか話をしてみたりしましたけれども、アップして再生数が伸びるかどうかは分かりまへん一つ飛んで分かりまへんねんガチョーンきりというわけでございましてね。はい、いやーなんかでもね最近ちょっと私ね体調いいんですよ。はい、いろいろとまたねチャレンジするようにしたからかもしれないですね。心配事もねいろいろあるんですけどね。はい、それを乗り越えるか乗り越えられないかはあなた次第よ
ど、よくわかんないな、それ。はい。いや、やっぱね、あれでございますね。今までは最初にね、自分で考えたテーマを3つ並べてね、それで喋っとったわけですよ、私。YouTube を。それが久しぶりにさ、昔はちょっとね、Google のね、検索ランキング上位のネタにしたりしたんだけど、久々にちょっとそういうことやったから、なんか今日はちょっと調子狂いますね。はい。昨日はね、めちゃくちゃ調子良かったんですけどね。はい。まあまあ、そんなわけでございますが、まあしかしね、ほんと、なんかね、あれだな、ちょっとね、昨日は弟に感動しました。夜中ね、電話したの。そして出ないの。やっぱ出ないなと思って。もう12時過ぎでしたっけ。そしたらすぐ折り返し来てね、いや、兄ちゃん自殺しちゃうんじゃないかって心配でさ、なんて弟が言うわけですよ。私がうつ病でね、抗うつ剤飲んでるのも弟知ってるから、ちょっと嬉しくてね、私涙が出そうになりましたね。そしたらね、もうなんか、15分ぐらい夜なのに喋ってくれてさ、いや、なんか優しい弟だなと思って、ちょっと感動しちゃいました。漫画読んでる時だったんだとか言われてさ、なんか優しいなと思って。で、私はね、ちょっと歌作ろうと思ってさ、今趣味で結構素人の人が歌作ってなんかまあまあ再生数稼いでるじゃないですか。で、そういう感じでね、自分もなんか歌作りたいって言ったら「いいよ、作ってあげるよ」って、弟はミュージシャンになってるんですよ。なんかすごいトントン拍子で話進んじゃってさ、いや結構ね、兄弟仲はね、なんか自分はいいんだなと思って、孤独がちょっと和らぎましたね。はい。その分今朝はね、ちょっと気持ちが安心しすぎちゃってね、いつもよりは寝坊はしちゃってるんですけど、まあまあでもたまにはいいかなと思ってますよ。はい。そういうわけでございましてね、本当にもう、やっぱなんでございますか、ついこの間ね、国際女性デーなんていうのがありましたけれども、本当に私なんか風俗ばっかりね、コロナじゃない時は言ってたものですから、国際女性デーなんかでね、もう活動してる人からしたらね、目の敵みたいにされちゃうわけでございましてね、ひどい話ですよね。でも本当ね、風俗でね遊ぶなんていうのは結構日本人ね当たり前に思ってますけど、ヨーロッパの方からしたらね、やっぱり女性を搾取してるっていう風にお客さんであってもなんか見えちゃうみたいですね。ただ日本の実態で申しますとね、やっぱりどうしても食えない女性がいるからね、そういう人が働く先としてね、風俗っていうのはやっぱり一定のやっぱニーズがあるわけでございましてね、なんか決して無理やりなんかね、そのヨーロッパみたいに女性が働かされてるわけじゃなくて、女性が自発的に働いてるっていう面もあるわけでね、この点のね理解をちょっとね、なかなかねヨーロッパの人もしてくれないと思いますけどね。ただこれが怖いのがね、私なんか女性にモテないわけですよ、全然。もう箸にも棒にも引っかからないってやつですか。だからさ、なんかもうこう、昔の時代にさ、アメリカの開発で暴対法ができてヤクザ取り締まられたみたいにさ、今度ヨーロッパの開発で日本の風俗がね取り締まられちゃうみたいな、そんな流れになったら嫌だなと思っちゃってさ、風俗なかったらもう私女性徹知できないですよ。もういよいよなんかね、本当ホモの発展場とか言って男で来るしかなくなっちゃいますよ。そしたらそれはちょっと困ったなと、困ったな困ったな困ったなでございますよ。はい。本当ね、朝早朝からね元気にこうやって収録やってますけど、はい。そういうわけでございましてね、ちょっと昨日は寒かったんで今日はヒートテック着てます。そんなことはどうでもいいかもしれないんですけど、はい。ほんとね、どうしようかなと思っちゃってね。やっぱ風俗がね、もっとね、世の中に増えたらいいと思うんですよ。やっぱね、
大人が遊ぶ街、そういうのがもっと増えてさ、なんだろうな、もう人口30万人以上の町には風俗店が一定数なきゃいけないみたいな条例ができてほしいですね。どんな条例やねんそれみたいなね話ですけどね。はい。あとはバイアグラが保険適用になってね、1錠10円ぐらいで買えるようになったりとかさ、なんであんな高いのバイアグラとんと、保険効かなくてさ、私なんかやっぱ女とねセックスする時なんかね、ちょっと抗うつ剤飲んでて勃起のね立ちが悪いんですよ。だからやっぱね、国際女性デーなんてね、ほんと知ったこっちゃないよって感じでね、バイアグラ飲んで風俗でも行くぐらいしかね、私は楽しみがないんだな、これかな。ほんとね、まあ、寂しい話ですけども、まあ、あとはやっぱりね、こうやってね、カメラの前で喋ってるとね、まあ、なんですかね、ある程度はね、やっぱ大して再生数はないんですけど、エネルギーを使うわけですよ。それがね、ちょうど心地よいね、疲労感なんだな。だからね、このね、YouTube っていうのはね、まあいいですよ。ほんと。何がいいってね、もう、クラブとかみたいなところでね、女に同じだけ話聞いてもらおうと思ったら何万円かかるのって話ですよ。それどころかさ、もう、家族だってさ、そんな、ろくに口聞いてくれないし、まあ孤独なわけ。で、自分の孤独をね、やっぱ発散するのって言ったら YouTube ですよ。まあ、YouTube にこうやってね、自分の胸の内を喋ってるとね、なんかちょっとスッキリするっていうかさ、まあ俺はね、友達がいないのね、全然ね。だから友達いない分さ、ちょっとね、こうやってね、カメラで喋ってるとね、まあ、あれさ、その気持ちが発散できるのさ、ほんと。まあね、昨日なんかでもほんと嫌なことやっちゃってさ、なんか知らない味に説教されちゃって、ほっとけこの野郎とか思っちゃってさ、なんかさ、あと不審者に間違われちゃったりとかさ、マスクして立ってたら不審者だと思われちゃうでしょうけど、普段こんなマスクしてないからさ、私さ、なんだこいつと思っちゃってさ、失礼しちゃうわんって感じですよ。まあ、嫌なことずくめの人生ですけどね、まあ、ちょっとぐらいいいことねえかなとも思いますよ。はい。まあそんなこんなではございますけども、はい。ほんとね、まあでもなんかね、なんだろうな、世の中閉塞感漂ってるっていうかさ、もう全然ダメね、やっぱね。もう何がダメってやっぱコロナでさ、ほんとね、みんなマスクしちゃってさ、もうなんか昔のサラリーマンがネクタイちゃって必須夏場でもみたいな感じで、マスクがもうどこ行っても必須になっちゃったわけ、これね。ほんと息苦しいっていうかさ、まあ、でも息苦しいけどね、私選挙ウォッチャーだから千葉県の県知事選挙なんか見に行くのね。もうさ、コロナ風邪の平塚って男がいるのね。そいつがね、結構ね、支持者多くて、ただ話してる内容聞いたらさ、もうエビデンスがゼロなの、根拠がゼロなのよ。もう演説は結構立派でうまいんだけどさ、ただ言ってる内容がマスクを外そうとかさ、いうことについてね、もうかいつまんで言うと2点。マスクのせいでね、酸素を吸う時のね、酸素の濃度が薄れるから脳の機能が低下すると。あとはマスクっていうのはね、人の自由を奪うものだっていう、顔隠したり暑苦しいの我慢しなきゃいけないからっていうことでっていう、この2点なんだけど、本当に根拠あんのかって話でさ、だってなんか結局ね、その根拠は何って言ったら、テレビの報道がどうのこうのとかさ、なんか YouTube の動画にも出てますいろいろとかさ、そんなもん何の根拠もねえじゃねえかこの野郎とか思っちゃってさ、大体明治大学中退でしょ。大学中退のやつが科学の何の知見あんだよこの野郎とか思っちゃってさ、で一応俺もミーハーだからさ、なんか握手しようとしたら無視されちゃったりしてさ、無視してんじゃねえ平塚この野郎ふざけやがって、わざわざ握手してやろうと思ったのに。まあでもね、なんかね、支持されててさ、なんかあんな野郎が支持されるんだなと思って不思議ですよね。私もなんか邪念うつまろととか立ち上げてさ、みんなで抗うつ剤をやめようじゃなくて抗うつ剤を飲もうみたいなさ、抗うつ剤を飲むと作っちゃおうかなとか思っちゃって、これハマるぜ絶対、今うつ病の人多いし、なんかほんとさ、県議会議員とかさ、都議会議員とかさ、なんだろうな、あとまあ衆議院とか参議院とかさ、まあ、いろんな形態の議員があるけどさ、なんかうつ病棟とか作ってなんかどっかの首長ぐらいになれないかなとか思っちゃってさ、まあまあ冗談でございますけど、これは本当にね。でも平塚っていうのはなんかそう、ほんとさ、なんかこう演説しちゃったりしててさ、インターネットで見るとちょっともっさりした顔なんだけどさ、
結構あれなの、実物はハンサムでさ、びっくりしちゃって。なんか彼もやっぱあれなんだね、選挙活動を通じてちょっと垢抜けたんだろうね、多分ね。まあほんとね、そんなこんなでございますけども、今日なんかあれだな、調子悪いな、YouTube しゃべるトークがな。やっぱ私はあれでございますね、ちょっと今日ね、早口目で喋ってみようと思ったんだけど、やっぱゆったりした口調でね、なんか間を大事にして喋るテンポなんか私は向いてますね。まあでも久しぶりにね、ちょっと YouTube のトピックスをね、取り上げて喋ったりしたもんだから、まあこうなっちゃうのもしょうがないかもしれないんですけどね。まあね、昨日ちょっとね、自分の YouTube 改めて聞いてみたの、夜寝る前枕元で。結構面白いなと思いましてね。まあだからなんでございますか。やっぱり、一生懸命続けてればね、そのうちファンができると信じて、もうやるっきゃないとでございますよ、これは本当にね。まあしかしね、なんでしょうね、やっぱね、この YouTube っていうのはね、もっと世の中にね、広げていきたいと思いますね。もう広げていきたいっていうのはね、世間の人も YouTube 十分知ってると思うの。番組見れるとかね、昔の歌が聴けるとかいうのでさ、そうじゃなくて YouTube をやるっていうのをね、もっとね、広めたいと思いますよね。やっぱ認知症のお年寄りなんかもね、YouTube をね、毎日自分で撮影するようにしたらね、私認知症治ると思うの。で、認知症治るは言い過ぎでもね、認知症になりかけぐらいの老人だったらね、こうやって一人で喋ったら認知能力が上がってね、なんかボケ防止とかなるんじゃないかなと思うんだよね。で、やっぱさ、3でも4でもいいからさ、視聴数があればやっぱ励みになるしね。で、やっぱね、底辺 YouTuber なんて言葉もありますけど、普通の人は YouTube やってもさ、やっぱ再生数伸びないわけ全然ね。でもさ、やっぱさ、こうやってなんか、ものづくりって言ったらあれだけどさ、日本人はものづくりの人種なわけじゃない。なんかこうやって一つね、動画を仕上げてね、それがインターネットにアップロードされたっていうのはやっぱね、充実感ありますよ。ただ過激なこと言っちゃダメですけどね、やっぱりね。だからね、なんかね、その元軍人のお年寄りがね、大東亜戦争の話とかしちゃってね、赤番とかされちゃったらね、もうそのおじいちゃんショックで死んじゃうかもしれないんだけどさ、そんなことは絶対ないとは思うんですけどね。そんなわけでございますよ、本当に。実際問題さ、本当でもね、YouTube っていうのはね、やっぱね、話し相手ね、僕みたいな人間にとってはね、最高のコンテンツ。昨日もなんか孤独でね、なんか友達に電話しちゃったりとか夜しちゃったんだけどさ、全然出ないわけ。で、うわ、しまったなとか思っちゃったんだけどさ、無視されたとか思ってさ、でもそういう時もね、やっぱね、電話するんじゃなくてね、YouTube やればいいなと思っちゃってさ、電話代もかかんないし、今かけ放題とかなってるかもしれないけどさ、でもかけ放題のプランって言ったってさ、やっぱりあれでございましょう。何分間までは無料で、それ以降は1分間10円とかさ、そういう感じのプラン体系が多いわけじゃないですか。だからね、そういったところにね、もう踏み込んでね、もう携帯プランを変えろって言っても変わらないわけですからね。だからやっぱね、そういったところをね、もうなんか相手にしないっていうかね、その電話じゃなくてやっぱ YouTube、こうやってね、カメラね、撮影してるね、カメラの電池ぐらいしか、電力ぐらいしか消費するもんないしさ、そう。で、あとあれだよね、やっぱ菅さんがさ、なんか NTT のさ、交換がさ、NTT と交換の接待問題についてさ、呼び出したのとか、あれなんかやっぱあれなのかね、電話会社に圧力かけたいから、あえて呼び出したのかな、言うこと聞かないとここから呼びつけるぞみたいな感じでさ、わかんないけどさ、でもあれだよね、ほんと怖いよね、やっぱね、政治っていうのはね。しょうがないけどさ、なんだろうな、やっぱ私たちみたいなさ、私たちみたいで、私なんか市民どころか市民かっていうかさ、もう本当なんだろうな、昔の時代で言ったら死の越を得た日に以下のさ、うつ病の本当人間のもうなんかダメ男みたいな感じなんだけどさ、やっぱでもそういう人はさ、やっぱ政治にさ縁があるかって言ったら縁がないよね、やっぱね。やっぱ普通の人は選挙なんかも行かないしさ、政治興味ないしさ、私なんかもやっぱね、選挙ウォッチャーやってますけどね、ちょっとね、やっぱ政治にみんな興味持たねえんだなって思うことがやっぱ多かったですよ。やっぱね、与党推薦候補のね、人がね、やっぱり演説しててもね、一人もお客さんいないわけ。お客さんっていうかその聴衆が。やっぱでコロナは風邪のさ、平塚なんていうのはさ、結構6、7人ぐらい聴衆が少なくてもいてさ、多い時はもう3、40人ぐらいいるわけね。やっぱこの勢いっていうのはすごいなとは思いましたけどね。大したもんだなっていうかさ、本人もコロナ収まった後次なんか訴えることあるのかなとか思っちゃいますけどね。なんかあれでしょ、政治活動 YouTuber とかってやってるわけでしょ。
結局蓋開ければね、平塚もね、YouTuber の一人なわけでね、なんか政治的にね、実績があったりするわけじゃないわけですよ。はい。本当ね、なんか平塚っていうのはね、なんだろうな、今結構カリスマ視されちゃってさ、で支持者みたいなのもなんか平塚のことが本当大好きで、なんかちょっと頭のネジがね、すごいなんかキリキリってなってるような感じの人なんですけど、本当ね、なんかもうね、ああいう社会運動家っていうのはああいう社会運動家っていうか、やっぱなんだろうな、シーシェパードじゃなくて、なんだっけ、クジラのなんかさ、捕鯨を反対するやつとかさ、なんかいろんな政治なんてあるじゃない。世の中にはさ、緑を守ろうとかさ、例えばさ、そういう活動ハマっちゃう人っていうのはやっぱ一定数いるんだね。なんかね、やっぱクジラの捕鯨反対とかさ、森林伐採反対とかさ、その手のものがちょっと今はブームじゃなくなってるわけじゃないですか。そういった中でなんかねえかなみたいな感じで、ああいう社会運動みたいなのやりたいっていう人がさ、ちょうどハマるのが今コロナは風邪のマスクを外そうなのかもしれないですね。本当ね。だから昨日なんかさ、ちょっと千葉県の方行ったコロナ風邪の平塚の演説見に行ってたんだけどさ、もうなんかすごいもんね、そのボランティアの人の熱がね。なんかもうフラフラになりながらさ、気合で立ちながらビラ配り続けたりとかさ、なんか普通のおばちゃんなんだけど目いっぱいおしゃれしちゃってさ、なんか蓮舫みたいな格好しちゃって、その辺のババアが、そいつがさ、なんかさ、マイク持って演説しちゃってさ、でそれもでもやっぱね、平塚のためにって思って特訓してんだろうね。結構喋り方キレがあってうまいのよ。なんか普通の選挙のさ、有名どころの議員が出る時のウグイス状並みに超えていちゃったりなんかしててさ、だからそういうのがやっぱね、なんだろうな、無視の奉仕の力っていうかさ、やっぱお金関係なくさ、普段多分仕事なんか大してできない人ばっかだと思うんですよね。そういう人がさ、そのボランティアっていうのはやっぱさ、すごい必要とされるわけじゃない。お金払わないわけだから。でもそこでさ、人に必要とされるっていうのはすごい力になるわけでさ、そういったところでなんかやるっていうことでね、すごいエネルギーがね、なんか発揮されちゃうみたいなのってあるんだろうね、やっぱね。そんなわけでございますけどね、ほんとね。なんでございますか、やっぱりもう世の中は暗いわけでございますよ。この暗い世の中をね、誰かパーッと明るくしてくれたらいいんですけどね、今のリーダーがね、ちょっとね、もう菅総理でございますから、ちょっと支持率もね、最近ちょっと上がったらしいですけど、やっぱりなかなかパッとしなくてね、やっぱなんか安倍待望論じゃないけど、もう一回安倍総理やってほしいなとかね、それからね、自民党のニューカマーで河野さんもいいなとかね、いろんな意見ございますけれども、やっぱりね、なんでございますかね、田中角栄さんを叩き上げてバーッと上がった人だって言われてますけどね、彼は実はインテリなんですよね。夜間学校出てさ、なんでございますか、建築士なんか一級取っちゃったりとかさ、ちゃんとね、なんか六大学出たりとかいうわけじゃないけどね、なんか学校帰ってね、めちゃくちゃ国家資格持ったりしててね、もう超勉強してね、頭はもう鍛えてるわけですよ、田中角栄さんっていうのは。そういう意味で彼は本当はインテリでございましてですね、全然中卒でなんか無学のなんか成り上がりってわけじゃないんですよ。人は彼を無学だと言うんですけどね、実際はね、手に鉛筆ぶっ刺して眠気飛ばしながら勉強してたような人でございましてね、その点の努力でいうともう東大生と一緒なわけでございますよ。やっぱ東大生の人もね、やっぱりね、東大校っていうのはやっぱ親とか兄弟が東大の人が多いわけでございましょう。で、自分は東大行く器がないんだけども、なんか寝る間削っちゃったりなんかしてさ、もうほんとそれこそなんだろうな、画鋲を太ももに刺して勉強したなんていう人もいるらしいんでございましょうがね。そういう人も多いと思いますよ、やっぱ。自分は本当はさ、もう頑張ってもなんかもう日東駒線よりちょっと上ぐらいの大学の上智とかしか行けないんだみたいな人なんだけどさ、でもなんかもう東大行かなきゃいけない、家のプレッシャーがあって死ぬ気で勉強してるっていう辛い学生の人がいっぱいいると思いますよ。はい。だからね、もう私が生まれるよりちょっと前ですけど、受験生の間で覚醒剤が流行ってたりとかね、そんなこともあったわけでございますけどもね。はい。今日はなんか話が相当ぶっ飛んでますけどね、たまにこういう回もあっていいんじゃないかと思うわけでございますよ。はい。いやでもこうやってね、早口のペースで喋るとね、なんか結構ね、喋る内容がね、なんかあっち行ったりこっち行ったりとかね、なんか話題もなんかほんと東音再そうとは言わないですけど、話す内容についてはね、でもなんか行ったり来たりみたいな感じで、ちょっとなんかね、やっぱりゆっくり喋る方が私には向いてるんだなとは思うんですけども、たまにはこういうちょっとペースでね、喋ってみるのもいいんじゃないかななんて思うしないなんてございますよ。はい。痛い痛い痛い、足がしびれちゃいました。ちょっと待って、ちょっと待って。そういうわけなんでございますが、今日も一生懸命のね、お話をしてるわけでございますよ。はい。ただやっぱね、なんかね、私なりのスタイルっていうのをね、やっぱどんどんね、作っていかなきゃいけないなと思いましてね。
YouTube 的なテンポで言うとやっぱ早口のがね、なんか今の若い人には受けるんでしょうけどね。ただなんでございましょうか。やっぱ私はゆっくりのペースでのんびり喋るのが本当は好きなわけでございますよ。私も思ったのが、ちょっとね、もうそろそろね、再生数増やしたいなと思っちゃってね、今の YouTube の潮流に迎合しようとか思ったわけですよ。あとやっぱりテーマでございますね。自分が興味ある仏教についてとかさ、もう全然なんか一生懸命喋っても誰も見てくれないのがちょっと悲しくてですね、なんとかちょっとでもアップロードしてね、なんか再生数増えないかなと思うから、だからちょっとね、こういう感じでね、なんでございますか、ちょっといろいろね、ランキング検索してその内容で喋ってみようとかねしてるわけでございますよ。はい。そういうわけでございましてね、今日の時刻っぽいものこで3分ぐらいになりましたけれども、こうやって早口で喋るとね、なんかね、いつもより頭使ってる感じがしますね。やっぱり早口で喋る方が人間というのはやっぱ疲れるんだなっていうか、エネルギー使うんだなと思いますね。やっぱりのんびりのペースで喋ってると、やっぱり喋りながらいろいろなんか次何喋ろうかなとか考えたりできますからね。やっぱそれをね、この早口で喋んなきゃいけないっていうのは、結構ね、大変なことなんでございますけども、しょうがないっていう感じでね、一つ飛んでしょうがなしみたいな感じでございましてね、はい。ちょっとよくわかんないな、今のギャグはな。でもちょっとこのペースでね、しばらくやってみてね、再生数上がんないかな、上がるかね、どうかね、試してみようかなと思うわけでございましょう。はい。やっぱり私はうつ病だからね、やっぱ本当はね、すごい思考も遅くてね、のんびりとしか喋ることができないんだけどね、ちょっと YouTube の時ぐらいは早口で喋ってさ、なんとかしなきゃなと思うわけですよ。はい。やっぱね、このね、なんでございますか、やっぱ一つの和芸っていうか和法をね、なんか習得したいなという気持ちがありましてですね、落語家でいうところの桂枝雀さんとかね、そういう人みたいな感じでね、ちょっと早口な軽快なテンポで喋ることで、なんか面白いなと相手に思ってもらうようなね、そういうような話の仕方ができないかなという感じなんでございますよ。はい。本当に例えば男子とかね、なんかそういう人みたいにね、なんか間を多用してね、それで笑わせるみたいなことのが私は本当は憧れてるんですけれども、ただそれが最近の YouTube のね、ムードにはね、ちょっと合わないでしょうねという感じなんでございますからね、仕方がないからちょっとね、もうなんか一生懸命しょうがないから、なんかもう早口で喋らなきゃという感じでね、やっていこうと思うわけでございますよ。はい。というわけでございましてね、今日の中国ポエムも残り1分を切れましてね、あとは何を喋ろうかなという感じなんでございますけれども、やっぱ一つはね、早口で喋るのに夢中でね、足がしびれちゃったということでございますね。結構足のしびれ取れるのまでもね、もう私もおっさんだからなんか3分とか4分ぐらいかかっちゃってね、もう10代の頃が懐かしいなという感じでございますよ。もうおっさんでございますね、本当ね。なんか電車乗ってね、女子高生の太もも見て発情してる場合じゃないなと思いますよ。人生真っ暗だしさ、本当希望も持てないってやつですか、本当ね。そんな感じでございますけれども、本当ね、なんかね、私みたいなものがいる代わりにね、普通の人はもっと人生希望を持ってもらいたいなと思うわけですね。本当ね、私はね、人生辛くてね、悲しくてね、しょうがないわけなんですけれどもね、普通の人はそこまでね、悲しむことないんじゃないのみたいなところもあるわけでございますよ。人それぞれやっぱりね、悲しいことっていうのはね、十人十色でね、人はそれぞれ抱えてるわけなんでございますけれどもね、そんな悲観しなくても、私は俺はあなた不幸じゃないよみたいな人いるわけでございますからね、そういう人たちにね、私のこの YouTube を見ていただいてですね、上には上はいるけれども、下にも下がいるなみたいな感じでですね、ちょっとある種の悟りを開いてもらいたいよなんでございますね。はい。というわけで今日の15ポエムはこれでおしまいでございます。昨日とかまでね、超ゆっくりのペースで喋ってて、ほんとね、そっちの私にはね、いいんですけどね。これからはちょっとね、早口のペースで喋るっていう感じのテイストでちょっと YouTube をしばらくやってみようかななんて思いました。はい。というわけで今日の時刻ポエムはこれでおしまい。動画が面白かった方はチャンネル登録とグッドボタン、あとはですね、銀行口座がね、概要欄に書いてあります。お金ありますよ、私はという人はね、ぜひ乾杯お願いします。はい。というわけで今日の時刻ポエムはこれでおしまい。バイバーイ。